14、海の中の岩山。ガンバの予想は的中しました。潮路に案内されて北の浜から少し海に入ったところにある岩山にたどり着くまでの間、ガンバたち16匹、潮路、それに蔵のネズミたち69匹は一度もイタチに襲われませんでした。そのくせ、確かにガンバもヨイショも学者もイカサマも不気味なほどに静まり返った山肌を光光と照りつける月の光を浴びて北の斜面に向かう間、そして北の斜面を下る間、何度かすぐ脇を黒いネズミよりも大きい動物がさーっと走り抜けるのを見ました。ある時などは大きな岩の上に飛び乗ったガンバの前にほとんど顔を突き合わせるようにして黒い動物が目の前を駆け抜けていったのです。そしてまた確かにネズミたちのものではない忍び笑いが岩陰から聞こえても来たのです。それは背筋が凍るような笑い声でした。ネズミたちが例えば大きな岩の脇を通り抜けていこうとすると、その岩の裏側で突然ヒッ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 と笑い声が起こるのです。それも一匹や二匹の声ではなく、少なくとも五、六匹の声が一度にしてくるのです。ネズミたちは恐怖におののきながらかけていきました。イタチに囲まれてしまっている、いや、もし呪いの命令で島中のイタチが呼び集められている最中だとすれば、島の何分の一かのイタチがネズミたちと共に走り、ネズミたちが隠れる場所を確かめようとしているのです。ガンバは潮路に合図して岩の陰を走るのをやめにしました。そんなことをしたところでもはや意味はないのです。イタチはどこをネズミたちが走ろうがすべて見ているのです。潮路はガンバに合図されると岩の上に飛び上がり、岩の上から上へと飛びながら走っていきます。潮路についてきたネズミたちもすべて岩の上に上がりました。月の光はますますはっきり岩の上を走っていく86匹のネズミたちを照らしています。山肌を半周して北側に出た時、海の表面がぼーっと鈍く白く光らせながら下に広がって見えました。そして海辺から5、600メートル余り離れた海の中に小さい島が一つ青白く光って見えました。以前中太が話していた小島です。全速力で北の斜面を下りながらイカ様がボーボに言いました。おい見ろよ、お前山から島が見てえなんて抜かしたな。あれが小島よ。なんなら立ち止まってゆっくり見物なさったらどうだい。ボーボはイカ様の言葉にちらっと上目遣いで小島を眺めましたが、表情一つ変えず走り続けました。いつも遅れていた満腹も老いぼれもさすがに今度だけは懸命に走り、遅れを取りません。蔵のネズミたちの中の年取ったもの、まだ幼いものも黙って走り続けています。やがてネズミたちは山を降り切り、山のふもとにまばらに生えている草木の間を通り海岸に出ました。海岸といっても砂浜などはどこにもなく、黒ずんだ荒い岩がゴロゴロしていることは、ガンバたちが北の山へ来る途中走ってきた西の海岸とほとんど変わりはありませんでした。そしてやはり西の海岸と同じように海の中に大小さまざまな岩が顔を出していました。潮路はその岩の上をぴょんぴょん飛びながら沖へ向かい、最後に海に飛び込み、高さ3メートルくらいの岩に向かって泳ぎ始めました。その岩だけが他の岩から5メートルくらい沖の方にポツンとあり、大きさも一番で、岩の上には草らしいものも生えていました。後から続いてきたネズミたちも躊躇することなく海に飛び込み、潮路を追いました。そして全員無事その岩にたどり着き、
体から海水を跳ね飛ばし、潮路に倣って岩を登りました。ちょうどその岩の中間あたりに、横に50センチほどの細長い割れ目が開いており、潮路は中太を連れてそこから中に入っていきました。他のネズミたちが海岸を気にしながら待っていると、割れ目の中からまず驚きの叫び声が聞こえ、それからそれが鳴き声に変わりました。そして間もなく潮路が顔を出すと、みんなを中に招きました。割れ目の中は外から見たよりも広く、一間四方ほどの比較的平らなところがあり、その奥は坂になって、一番下のところには海水が溜まっていました。おそらく海に通じている穴でも岩山の下の方にあるのでしょう。その空洞の中には中太の両親と他に12匹のネズミたちが隠れていました。そしてガンバたちが入ってくると、口々に喜びの声を上げ、心から歓迎しました。しかし無論挨拶などに時を費やしていることはできませんでした。イタチはもう海岸まで来ているのです。いつ全員揃い襲ってくるかわからないのです。ネズミたちは挨拶もそこそこにイタチを迎え撃つ準備を始めました。まず岩の割れ目に洞穴の中の小さい岩の破片を集めてきて詰め、30センチほどにし、それから中太の父親に連れられて、その岩の周りにある海藻を集めてきて洞穴の中に入れました。水は岩の上のくぼみにわずかばかりしかたまっていませんでした。それを全員で口に含んできて、洞穴の中のくぼみに移しました。どのネズミたちも忙しく働き、準備は整いました。ネズミたちの総勢100匹、その洞穴で長い日数は持ちこたえられないことは分かっているにせよ、少なくとも2、3日ならどうにか耐えられそうでした。